暖炉マリン組図書係より作雲の組。僕は今夜もまた僕の絶望を暖炉で燃やしている。孤独なやりきれない思いならいくらでも僕には持ち合わせがある。その炎はまるで血のような色で燃えるのだ。ともすれば黒ではないかと見間違う赤い炎だ。そんな僕の前に美しい少女が現れた。僕たちはお互いに孤独で絶望をそれぞれ抱えていた。僕たちは愛し合い、二人から絶望は消え去り、夢と希望の暖炉の薪になった。夢はオレンジ色に燃え、希望は黄色く燃えた。僕たちはその炎を見つめながら震えていた。いつか二人に来るはずの絶望の予感に怯えていた。